皆様こんにちは、おでこです。前回の動画でお伝えした通り、人生の転機を経てこの家に引っ越してきました。引っ越しから2週間が経ち、なんとなく日常を取り戻した我が家です。ということで今回は新居での初動画。テーマはもっと物を減らすためにやめたこと、手放した考えです。ミニマリストに憧れて捨て活を始めたものの、長年溜め込んだ荷物の量と心にこびりついた執着というサビ、その一つ一つを手放していくにはやはり時間がかかりました。ただ今までの考え方を少し手放すだけでもっと減らせるようになってくるのです。頭で分かっていても心がついていかない、体が動かない、手放したいはずなのに手放せない。今回の動画がそんな行き詰まりを解消するヒントになれば嬉しいです。一つ目はいつかやろうをやめた。散らかった部屋を眺めながら、時間ができたらやろう、暇な時にやろうと思いながらも一向にその時は来ませんでした。野球を見たり、推し活をしたり、スマホをダラダラ見たり、そんな時間はあるはずなのに片付けとなると時間がない。でも毎日毎日やらなきゃが頭の片隅でモヤモヤしてるくらいなら、そのうちではなくて予定を空ける。捨て活のゴールは頭の中のやらなきゃを全部やっつけることだと思うので、まずはいつかやらなきゃをやっつける。2つ目は過去の成功体験にしがみつくのをやめた。いつか使うかものいつかは来ないと捨て活系のメソッドではよく言われますが、実際のところそのいつかが意外とあったりするものだよなというのが本音です。例えばちょっとしたものを入れるのに紙袋が役立ったり、家具の補修に両面テープが役立ったり、そういう成功体験がたまにあるからこそ、でもなぁと捨てきれなかった時期がありました。ただ反対に片付かない部屋でイライラしながら過ごすことを失敗体験だと捉えると、その失敗は年間365回、成功のために費やす失敗の数が割に合わないとも思えてきました。なのでいつか使えるかものいつかが来る可能性はあるけれど、それと引き換えに毎日イライラやモヤモヤを抱えることになるくらいなら、いっそ手放してしまおうと考え方を変えることができました。そしてもし手放した後でいつか使うというその時が来てしまった場合、損失額はいくらくらいなのか。損失が出るのは惜しいといえば惜しいのですが、補えないほどの額ではないならまあいっかと思っています。それでも有り余るくらいミニマルライフが快適だからまあいっかなのです。補足ですが、すごく極端に言えば成功体験にしがみつく状態はギャンブラーの心理と似ているかもしれません。ギャンブラーもトータルでは圧倒的に負けているのに、たまにの成功体験が忘れられなくてまたかけてしまうと聞いたことがあります。物が捨てられない状態がギャンブラーと同じとは言えませんが、人間は良くも悪くも失敗を忘れる生き物なのだなぁと感じました。ちなみに私はたくさんのものを捨ててすごく後悔したとしても、物を捨てたらお金が貯まるはずという未来にかけた大ギャンブラーです。3つ目、家族がいるから無理をやめた。夫の持ち物が多いから我が家にミニマルライフは無理と諦めていた部分があるのですが、
いざ捨て活を始めてみると、自分の荷物の多さに愕然としました。リビングを見渡しても、クローゼットもキッチンも私のものがたっぷり。我が家が片付かないのはほぼ夫のせいだと思っていましたが、私も同罪でした。ただ、自分の荷物がこれだけあるのなら、それを減らすだけでも意外とすっきりするのではないかと、逆に希望が見えてきたのも事実です。家族のものを勝手に捨てることはできないけれど、自分のものなら何度も見直せる。家族のせいにする前に、まず自分の持ち物を見直す。なので、もし家族がいるからミニマリストになれないと諦めている方がいるなら、もったいないと思います。私は自分の持ち物しか減らせていませんが、それでも心はミニマリストになれたと思えたからです。そしてここだけの話、意地でも物を捨て切ってすっきりした空間を夫に見せつけてやるんだという執念が、捨て活を続ける原動力の一つになりました。夫は夫でリモコンに囲まれて暮らしたいという執念を見せています。4つ目は、家族の声に反応するのをやめた。捨て活を始めた当初、どんどん物を捨てていく私を見て、まだ使えるのにもったいない、なんで捨てるのと夫に散々口出しをされました。もちろん夫から見た私は何年も散財しまくった挙句、急にミニマリストなどと言い出して捨て始めた人です。一言言いたくなる気持ち、ごもっともです。ただ、そんなことを言われ続けると、これを捨てたらまた何か言われるかもと、夫の声が頭の中でちらついて、捨て活が進まないことがありました。家族のものを勝手に捨てるのはダメだけど、自分のものを捨てるのに家族の意見に従う必要はないはず。なので、家族の声に反応するのはやめて、自分のものは自分の気持ちに従って決断すると決めました。自分の領域と夫の領域、この世界に国境は必要ないかもしれませんが、家庭内に国境は必要な気がします。5つ目、好きなものに囲まれたいをやめた。好きなものだけに囲まれて暮らしたいという理想があるからこそ、好きなら残して OK という感覚がありました。でも、好きなものも大量に持てばめんどくさいものに早変わり、管理も大変、掃除も行き届かない状態に。だからやっぱり、好きだとしても使ってないなら手放してしまった方が暮らしは整うのだと実感しました。特にキャラクターグッズ、ファングッズ、趣味の道具など、好きという気持ちを物で表現したくなるのですが、物を持っていなくても好きでいていいはずです。だからこそ、好きなものに囲まれたいよりも、めんどくさいものが一つもないの方を私は優先したいと思いました。趣味のものもファングッズもゼロにしようとは思っていませんが、持ちすぎて心のどこかでもやっとするくらいなら減らしてみるのも一つの手。好きなものの中から残すものを選ぶときは、時間のかけ方を基準にしています。趣味だとしても、実際かけている時間がゼロなら好きだけど今は気分じゃないということ。たまにやるくらいなら何より大好きではないということ。時間のかけ方は良くも悪くも本心が出るのだと思います。好きなものに囲まれる前に自分で自分を好きになる、そんな風になりたい気分です。
6つ目、罪悪感を消そうとするのをやめた。捨て活をしているとどうしてもゴミが多くなります。その罪悪感から手放すのが億劫に感じる時期がありました。ただ残念ながら使っていないものは今ゴミになるか人生の最後にゴミになるか、その違いだけのような気がします。無駄なものを買いすぎた私が今できることは自分の手できちんと処分すること。罪悪感をなくすことはできないけれど、けりをつけることはできる。そんな風に気持ちを切り替えました。捨て活中はたくさんのゴミを出しましたが、人生トータルのゴミの量は少なくなるよう日々進化中です。そして物を捨てることへの罪悪感が今では物欲を抑える良い薬となっています。7つ目、やっても変わらないからやめたをやめた。物が多かった時代の私、スイッチが入ってババッと手放すものの、部屋の景色はそこまで変わらず、暮らしぶりも相変わらず、そして捨て活からフェードアウト。こんなループを繰り返し、私の場合はやっても変わらないと思い込むようになっていました。だけど、うっそうと生い茂ったジャングルのような状態から、ゴミを10袋も手放したとしても、景色に変化がないのは当たり前。結果をすぐに求めすぎていたのかなと思います。ただ視点を変えると10袋手放せたということは、その回数分だけ判断して決断して分別して手放したということです。景色は変わらなくても自分は確実に変わっているはずです。経験値がすごく上がっているはずです。経験値が上がれば作業の効率が違ってきます。最初は10袋に半日かかったとしても、次の10袋は1時間で終わったり、だからやっても変わらないのは変わる前兆。そしてなかなか満足できないのは自分のレベルが上がって満足のレベルも上がったから。やっても変わらないと決めつける前に自分の変化を感じてみてほしいです。今回はもっと物を手放すためにやめたこと、手放した考えについてまとめてみました。この動画が手放したいはずなのに手放せない、そんな行き詰まりを解消するヒントになれば嬉しいです。それでは最後までご覧いただいてありがとうございます。おでこでした。I break the molds with